うちは天正18年、西暦で申しますと1590年にあたります。ここ小田原城大広間では豊臣秀吉出陣の知らせを受け、領内の主要武将が参集して表彰が行われている模様です。その時突如風雲急を告げる使者早馬の到着です。どうやら敵方に動きがあったようです。開門開門、山中城からの使者でござる。開門されよ。はい、はい、ご中心ご中心。何事じゃ、親方様の御前であるぞ。はあ、山中城からの密書でござる。ん、ご苦労であった、下がって休まれ。はあ、よっ、はあ、皆の者、皆の者、敵方に動きあり。先方羽柴秀次兵3000、すでに黄瀬川を渡り三枚橋城に集結とある。手はず通りじゃ、急ぎ出陣の支度をいたせ。皆の者、親方様より出陣の下旨が下された。出陣にあたり三魂の儀を執り行う。支度をいたせ。これより行います三魂の儀は、古く鎌倉時代から行われてきました出陣の儀式です。鎧に身を固めた総大将自ら執り行う重要な儀式であります。はじめに小将が三方に乗った三種の魚を運びます。この小将を梅前諸役と申します。ついで別の小将が出てきて釈をします。この小将を長江諸役と申します。三方の上には内アワビ、勝ち栗、昆布が置かれています。総大将はまず内アワビを一切れ噛み、上段の杯でまず一献、次に勝ち栗を一つ食して、もう中段の杯でもう一献、最後に昆布を一切れ食して、下段の杯でもう一献。これで三献です。酒の継ぎ方も一杯ごとに三回に分けて継ぎます。このやり方は今も結婚式の三三九堂の中に残っています。内アワビはアワビを乾燥させて叩いて伸ばしで作ります。敵を撃つ、勝ち栗は敵に勝つ、昆布は喜ぶ、すなわち敵に打ち勝って喜ぶという意味を表しています。よし、戦勝祈願じゃ、舞を収める。Yeah.
神のご加護を得た。出陣に立つぞ。皆の者、勝ち時をあげる。会場の皆様も寝返ることなく我に続いて勝ち時をあげてくだされ。いざ、えい、えい、おお、えい、えい、おお、えい、えい、おお。ありがとうございました。よし、兜の尾を締めよう。目指すは猿目の首一つ。箱根山中にて必ずや討ち取ってまいれ。いざ出陣に立つ。ドラ撃て、ホラオケ、出立。これより第2幕が始まりますが、準備までしばらくお待ちください。将棋誰から持ってない。これより第2幕、山中城合戦の巻であります。沼津には豊臣秀吉が、小田原城には北条氏直が控えています。氏直確保。直髄な、よく聞け。
蔵は山中城主松田康信で覚悟ですね。行くぞ。えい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 。打ち取ったり。残念ながら北条方山中城主松田康長は渡辺官兵衛に打ち取られ、山中城は1590年3月29日落城いたしました。これより第3幕に入ります。ここは秀吉の本陣一夜城です。山中城落城の後、玉川城、八幡城、八王子城とも相次いで開城、小田原本城も攻防3ヶ月でついに命運がつきました。もはや勝負あった。宇治田が昨夜投降してきよったわ。己の命と引き換えに城兵の余命を嘆願してきたわ。卑怯なやつじゃ。この戦の責任を取らさねばならぬが、この戦を引き延ばし関東を騒乱に巻き込んだわ宇治直にあらず、その父宇治政と弟宇治輝である。この両名と重大な裏切り行為のあった松田紀秀大東寺正成の4名は許すこと相ならん。切腹を申しつく。なお宇治直については追って沙汰をする。これにて関東の仕置き決着といたす。ははこれにて長き戦乱の世の終わりじゃ。一度勝ち時をあげよう。皆様もご一緒にご唱和くだされ。えいえいおおえいえいおおえいえいドラオーデーホラオーフケー。北条早雲からおよそ5代100年続いた小田原北条家の栄華はこれにてついえました。しかし北条家の残した文化や精神性は現代の小田原に数多く残されています。私たちはそれらを後世に長く伝え、小田原繁栄の礎にしたいと思います。皆様ご観覧ありがとうございました。大丈夫大丈夫。Thank you.